とうとう開封の時ありました。FC の 7FSB。卓上スライド丸の。とりあえずこれをここですね。これで使う前の点検はこれを反時計回りにこれを押さえながら多分回すという形ですが、ちょっと僕片手でできないんで。あと角度、切る角度これで緩めて、でこういう形で45度で切れるみたいですね。で普段は0でいい、これですね、45度で、普段は0でいいんで、これでギュッと締めといたら動かないという感じです。これでもこれどうやって上に上げるの、これわけわかんない。で、あと付属のやつがここに入れるみたいですね。こっち側に。こんな感じで。これ。これか。で、横の切り角度も動かせて、こんな感じでいけますね。こんな感じで。で、これが、まあ、90度ですよね。90度というか、まっすぐ切って、0度になってるんで。で、多分おそらくこれを、回していったらいいんじゃないね。こうやって。今度は動かない。動かない。こんな感じで固定はできます。でこれもスライドもこんな感じで、スライドもこれを締めれば、スライドできなくなるという感じですね。そしたら、とりあえず。
いいですかね。まあ別に固定しないでも大丈夫ですと思うんですけどね。で、オッケーです。では行きます。感じですよね。うん。
よし。いけるかな。お、こんな感じです。角度つけて。で、これも。わかります。こう斜めになってるという。すごいですね。Thank you for watching. Cats and Dogs Plus videos such as cats, useful items, DIY and bike. Good and good channel registration. Thanking you in advance. Please come back again.